ました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、で、まずスタイルアップ今回のポイントと、はい、結構胸上のロングから、はい、こうアゴラインぐらいのボブに隠されてるんですけど、その今回のスタイルポイントを教えていただきたいですか。はい、今回はこの関東企画いただいてモデルさん探してもらった時に、まあ、結構もう最初からバッサリ切りたいっていうモデルさんだったんですね。でもまあ、美容師がもちろん発信するっていうものもあるけど、まあ、どんなボブにしたいのかっていうカウンセリングした時にちょっと重めなボブにしたいっていうふうに言っていたので、まあ、世の中の美容師さんが重めって言われてどういうふうに作るのかなって思った時に実際に本当に重たくすることが多いと思うんですけど、まあ、私だったら重めなカットラインなんだけど中はやっぱり結構すいちゃうことが多いので、まあ、そこの再現性っていうのを一番、メインに考えてプロセスは作りました。今回のそのスタイルを作る中で、はい、まあ、ボブってたくさん、はい、あると思います。重めのっていうのがたくさんあると思うんですけど、はい、なんか今年っぽさとかちょっと意識した部分ってありますか。そうですね、まあ、カットラインは平行なカットラインなんですけど、まあ、顔周りだったりとかがやっぱり今年、まあ、去年から引き続き今年もシースルー的なバングだったり、まあ、特にモデルさんぐらいの世代の方ってやっぱり厚くしたがらなかったりするので、まあ、薄めにシースルー感をちゃんと出せて、かつ後ろは重さがあって、で、まあ、今日スタイリングは逆に跳ねさせたんですけど、ところどころ跳ねさせることで軽さだったり、まあ、春夏っぽさを出せたらいいかなと思って、ただ、まあ、重たくするわけではなくて、まあ、顔周りの軽さをイメージして作りました。